ナメップ満身爆揚げ、あのさ、ナメップ満身爆揚げはまずいいんだけど、なんかその飲酒運転のキャプチャーあったじゃん。なんか俺が、いや、今日さ、昼にツアーズと酒飲んできてさ、今日酒飲みながらあれだわーって、配信しちゃってるわーみたいな感じののがあって、で、それでさ、飲酒運転ってキャプチャーがあって、俺、あれ怒られたんだけど、あれ。飲酒運転して配信してるっていう配信者がオープンレックにいるって形で。そりゃそうなると、いやでも、だから、良くないよね、あれね。マジで。うん。あれ、そういうやつバンしたわ。もう、二度ともう、復活できないように。だから、もう一ヶ月、もうバンされたら新規アカと作っても、一ヶ月、コメントできないようにしてるから、マジで気をつけてほしい。マジで。うん。IP 変更します。意味がない意味だと。IP 変、じゃあいいよ。おめえ、バンしてやろうか。だから IP 変更しても、アカウントバンだから。アカウントバンだから、意味がない。IP バンじゃなくて、本当のバン。IP バンは3日で治るけど、普通のバンはさ、もうフォローができなくなっちゃうから。だってさ、それで俺なんか、怒られちゃって。なんかもうそういうのは、この、プラットフォームでちょっと、ねえ、やっぱいろいろ背負ってるプラットフォームだと思うからさ、なんだかんださ、アカウントと IP 変えればいいじゃん。うん。たださ、腑に落ちなくて、俺別にそんなこと言ってないし、なんでかなって思ったら、あ、飲酒運転を、なんかしている男みたいなさ、形でキャプチャーされてさ、もう確かにそれはそうかと思って。うん、自分の発言の理由だから、飲酒運転しろなんか言ってないじゃん、俺。そんなの。ただ酒飲んでゲームやってることをさ、いや、今さ、って、もうあれだわ、って、酔っ払い運転でさ、ゲームやっててさ、って言ったのをさ、なんかそんなの言えないなんて、くだらなくない?マジで。うん。そうそうそう。マジで冗談、まあ、冗談通じねってのはもう冗談言った側の負けなんだけどさ、このご時世。たださすがにひどすぎるわ、マジで。死ねばいいのにってことよね。死んで人に迷惑かけないように詫びればいいのになったら思ってんだけど、さすがにね、うん。本心で思ってる、本当に。だって、それであれじゃん。幸せになるよ、なんかいろんな人たちが。運営が冗談つじ、いや違う。運営が多分キャプチャーをちゃんと見てない。あのタイトルに釣られて、ちゃんとキャプチャーを見てなくて、一応あれした、抗議した。ちゃんと見てください、内容を。前後でわかると思います。僕が本当に飲酒運転したなんて言ってません、つって。じゃあ運営が悪いと。いや、誰が悪いかっていうのはキャプチャー作るやつが悪いんだよ。あんなの。な、運営、そんな暇じゃねえだろ、そんな。悪いか悪くないかすら、ああいうさ、嘘のキャプチャー作るやつが悪いよ。悪いか悪くないかの話をしたらな。